赤木彩、ポジションはアタック。我が部のエースで、その実力は他校にも知れ渡る。が、性格がちょっときつい。青山久美子、ポジションはミディ。頼れるお姉さんといった雰囲気で、キャプテンとして部員たちをよくまとめている。白金さくら、ポジションはゴーリー。天然ボケのいわゆる不思議ちゃんというやつらしく、キスで子供ができると信じているとか。桃井ゆり、ポジションはロングミディ。おっとりした性格でたまにぼーっとしていることがある。すごくセクシーな表情で。キセマトリ、ポジションはディフェンス。フットワークが軽く明るい性格。トラブルメーカーの節がある。コーチー、な、なに見てんのよ。え、こんな個性的な部員たちの監督として果たしてやっていけるのだろうか。ちょ、だからあれは不可抗力で。そんなおこちょまみたいな言い訳は聞く耳持ちません。口塞いじゃってゆりちゃん。桃井さんまでそれ。うわー、見られてる。昨日風呂入ってないのに。僕は黒田光太郎、訳あってフェリアス女学院ラクロス部の顧問をさせられている。キセさん、ミルクおかわり。キセさん、うー